くの扉を発動。僕は新たなモンスターを手に入れ、ここに召喚する。黒金の暴竜よ、現世の狭間を閉ざす砂城を破り、我が敵に滅びをもたらせ。現れろ破滅竜ガンドラクロス。僕はガンドラクロスの効果発動。全てのモンスターを破壊する。そしてその中で最も高い攻撃力分のダメージを海馬くん君に与え、さらにその分ガンドラクロスの攻撃力をアップする。